아니. 야바이. こんばんは。すいません、ちょっとプレミア配信する予定だったんですけど、なぜか動画のアップロードがうまくいかずにですね、なんか通常の動画が流れてしまったみたい。ハプニングです。ししまる母ちゃん、こんばんは。アテラーさんもレオの日常さんもこんばんは。トラブル発生してました。ちょっと急遽生配信してるんですけど、やばい。なんか今日これちゃんと設定したんですけどね、おかしい。消さなあかんねん、多分。かんわ。皆さんすいません。せっかくお散歩動画楽しみに待っていただいた方いらっしゃると思うんですけど、なぜかですね、今日10時から予約投稿してたんですけど、一向に動画が始まらず、なぜか始まらず、そのまま終わってしまって、設定を変えたところ、ちょっと待って、みんな来てから説明しようか、一回。あ、こんばんは、すいません。皆様来ていただいてごめんなさいね。本来であればプレミア配信を皆さんで見ていただく予定だったんですけど、なぜかですね、設定がうまくいかず。今急遽生配信しているところです。寝てくれていいよ。はい。ちょっと経緯だけ経緯っていうか経緯だけ説明すると、今日は10時から、8月の前半の散歩動画をアップする予定で、プレミア配信してたんですけど、なぜかですね、時間になっても始まらず、そのまま、動画が更新されないままですね、終わってしまいました。で、設定を確認したところ、動画のアップロードがなぜかうまくいってなかったみたいですね。はい、そのためプレミア配信ができてなかったのか、そこはちょっとわからないんですけども、とにかく、一旦その動画を非公開にしようと思って設定をし直したらですね、なぜか通常のモードで、アップロードされてしまったということになりました。で、調べると、通常動画をですね、アップロードしたやつを、後でプレミア配信にまたすることってなんかできないみたいで、一回アップしてしまうと。なので、やることとすれば、今回上げようとしていた動画を一度、削除してですね、そこから、またさらに上げ直すということをしないといけなさそうなので、まあ、結論を言うと、今日はもう無理です。なんかジャバジャバ言うて。
そうなんです。だからプレミア配信はちょっと今日できへんかったらもうあれやな、もう無理やり明日か明後日にするしかないな。なんで今夜はすいませんが、生配信を少しお届けして終わろうと思います。すいません、皆さんこんばんは。せっかくみんな公開しとったのに、ちょっと言って、連れてこられて言って、ごめんなさいってなあ、もうこんな時間で謝罪の、あのスーツ着て謝罪のサムネ作るしかないで。すいません、ほんまや、今からスーツ着替えてきて。あれ、散歩動画見れてますよって。そうやね、花ちゃんのママさん、なんかね、見れてる人もいるんですよ。そうやな、あのママ待ってたら、あの再生されてたな。そう、再生してたんですけど、けどほんまはこっちでは消しててんな。そう、こっちでは消してたんですよ。消して非公開にしてて、見れなくしてたんですけど、なぜかあの動画が流出してしまいましてで、それが原因でもうプレミア配信に設定できへんねん、多分。私は途中でその見れてたやつ消したけど、みんな見てくれてる、見れてたのかな。なので、あの見た人はもう記憶から消してください。いや、もう一回、あの最悪やわ、もう今もう汗びしゃびしゃやからなあ、全然動画、あの見れる人は見てくださっていいんですけど、チャットはできないですよっていうことなんで、せっかくな、みんなでやろうと思ってたけど、これ公開する？あの公開チャットできないですけど、公開することは一応できるんですけど、もしそれでもよければ、プレミアのなチャットしながらがいいかなと思って。そうみんなで見ながらやったけど、焦ってめっちゃ喋っても、うん、だって今さ、ドライヤーしててさ、こっち来たらさ、うん、誰に向かって喋ってんやろっていうぐらいのなんか話し方してたね。いや、焦るやん、こんなん。だって10時なってさ、始まれへんかってん、ずっと。なんでってなったし。はにちゃん、すんませんね。メッセージ入れても、ああ、よしよさん、初め見れてたけどメッセージ入れてもエラーが発生しても、ほら、だから消えたからやん。そうやな。ああ、いや、高見さん、ブラウザーはね最新版やし、アプリのソフトウェアも最新でやってるんで大丈夫だと思うんですけど、まあ、一個原因があるとすれば、あの 4K の動画のところがアップロードされてなかったのに時間が来て始まってしまったかなっていうのぐらい、普段と違うのは。もう分からん。ああ、そうですね、高飯さん、つまりパパさんが動画を削除する前に動画を再生した人々はお散歩動画を見ることができたというわけです。そう。一応28、39分の状態ってどういうことか拝見していますが、内容は忘れます。明日でもいつでも流してくれれば OK。 あ、動画は見えてましたよって。あ、なるほど。まあ別の日にプレミアしようか、それやったらな、それの方がいいよな。はい、ということなんです。すいません、なんかこんな平日の夜にバタバタして。そうですね、明日以降またプレミア配信しますわ。またご案内します。ちょっと今日はせっかくなんで生配信。あ、アイアイさんこんばんは。散歩動画5分くらい見れたって。動画だけの選択になったのかと思いました。あ、そっか。なのでちょっと急遽生配信なので、
あ、動画のアップロードはしてたんですよ。でもう今日の午前中にアップロードして予約設定をしてて、で結構動画が長いんでね、高画質の動画だと時間がかかってたんですけど、それがなんかうまくできてなかったのかなという状況でございますので、まあうちの Wi-Fi が遅かったのかちょっとそこは分かんないんですけど、まあ、とにかく完成してなかったみたいで終了。あ、まあ皆さんあれか、冒頭の何分かぐらいだけ見ていただいてたみたいなんで、まあまたちょっと一回消してアップロードしようと思います。うん、はんちゃんすいませんな、今日は。あ、皆さんこんばんは。ちょっと急遽のライブになってしまいましたが、スーツで謝罪しようかな、ほんまに。サムネの動画の冒頭にスーツ姿で出演されるのはいかがでしょうかって。すいませんね。あ、ミント2さん、息子がコロナかもなのですが、どうしようもないので、ハニちゃんライブに参加してます。ありがとうございます。大変ですね、ちょっと。早く良くなりますように。え？確かにコロナ身近で聞くようになってきた。うん、普通にもう風邪ひくレベルでみんななってるやん。はにちゃんいっぱいせっかく歩いたのにな。ピピさん、うちのシーズーちゃんが動画見てたらはにちゃんに興味津々ですって、ありがとうございます。今日はちょっと生配信の予定ではなかったんですけど。え、ミント2さん、熱があって咳込んでるから映るなって。そうそう、うちのね、あの息子っていうか王ちゃんも今なんかジュルジュルやねんな、鼻咳とかもしてるからね。で、ハニママも映ってます。僕はまだ映ってないです。なあ加藤さん、ハニちゃんも申し訳なさそうな顔してるというけど、歯にはね、悪くないんですけど、ちょっとやってしまいました。すいません。なんでこんなことになっちまったんだよ。なんやろうな、ほんまに。ほんま意味わからん。釣り広告みたいになってるやん、これ。ね、あんちゃん、ハニー、ちょっと明日からまた僕は出張に出かけますので、まあ一泊やからあれですけど、すぐ帰ってきますけど、明日の朝の散歩は、明日ちゃうわ、明後日か、明後日の散歩はママにお任せします。うん、確かに Wi-Fi の接続状況に問題あったのかもしれないですね。なんかアップロードも遅かった気がするしな。あ、プリンさん、ハニちゃん、パパさんのアクシデントで参戦おねむなのに頑張ってくれて本当に、ハニー、いいよ、寝てくれて。
ここボフッとしたら、はい、はじめあの後ろのこのフェルトだけで行こうと思ったんですけど、歯にもちょっと目開いてたんで、せっかくなんで来ていただきました。ほんまおとなしい。今回の動画でもちょっといろいろ見どころはあってんけどな。はい、またプレミアでやりますんで、ぜひご覧ください。確かにな、コロナ以降リモートワーク、オンライン授業などの影響、集合住宅で Wi-Fi が不安定になって問題化したと思います。個別に回線契約しようかな。いや、出張中でも行けるかもしれんな。間に合ったら明日とか明後日の晩とかでもいいもんな。あんまり遅なってもあれ、動画自体はもうあの完全にできてるんで、あ、焦らないで大丈夫ですって言ってくれてる。ちゃんと動画ができたら公開しますんで、また言います。ほんま謎やな今日は。なね、はにちゃん、はにちゃん、じゃあそろそろちょっとお休みしようか。鼻水出てるんちゃう、あんた。これ3分でいいか。いや、ほんま不思議やわ。終わった？まだ終わってない。独り言？え？独り言？独り言喋ってます。独り言喋るやろ、もうこんなんなった。優しい。はい、今日は、プレミア配信をですねする予定だったんですけども、こっち側のなんか設定の問題なのか機械トラブルなのかで、うまくアップロードができませんでした、時間通りに来ていただいたのに、ご期待に添えずに大変申し訳ございませんでした。動画自体はもうできているんで、あとはしっかりちゃんとアップロードしてですね、確実にお届けしようと思います。あの普通の動画だったら出せたんですけど、まあ、せっかくなんで、だいたい40分ぐらいある動画なので、40分ぐらいあるんでね、みんなでチャットをしながら多分見た方が楽しいと思うので、まあ、そういう時間にしようと思っております。なので、今日はちょっと生配信、いつもは2時間ぐらいするんですけど緊急だったんで、今日はちょっとここで。明日ね、朝早い4時ぐらいに起きなあかんからね、ちょっと今日は早く寝ようと思っております。でまた明日や
8月さ、言ってたやんか、8月20日21日、あのなんかツイッターの方で、え、ツイッターやったと思うんだけど、ちゃうわ YouTube のコメントかな、あの8月20日がハニマル82で0やからハニマルの日やなって言ってくれてるコメント入ってて、あ、確かにハニマルの日やなと思ってたんですけど、その次の日が8月21日があのハニをお迎えしたおうち記念日っていうね、6回目のおうち記念日なんで、これはなんかせなあかんなということなんで、8月20日21日、まあ、その辺で、生配信しようと一応思っております、今のところ予定では。暇たぎでやろうか。20日ハニマルの日からのおうち記念日、しかもおうちゃん10ヶ月、8月20日忙しいな、ハニマルの日と8月20日でおうちゃん10ヶ月と8月に、あ、カウントダウンとかしたらもうこの際土日とかやろ、土日やな、土日土日だって明日19や、金曜日やろ、で20日ってもう明後日や、やば、明後日やん、8月忙しいな、8月忙しいよ、みんな（笑）ママさん洗い物ご苦労様です、ケホケホ言ってる、お大事にやって、聞こえてるで、寺田さん24時間ライブですね、パパさんもう寝てください、おうち記念日、そうなんです、なのでまあ土日で何かやろうと思ってますんで、あのまた良ければ遊びに来てください、また告知します、で、プレミア配信もどこかでやろうと思ってますんで、皆さんすいません高水さん、8月21日でハニーちゃん、ハニーちゃん、オスのワンコにハニーちゃんはないだろう、ハニーちゃん、ハニーワル、すげえ、これまさにまさにまさにな、名前の由来、そう、ハニーいいやってな、さすがにハニーはつけられへんかったな、8月20日生まれやったら本当にそのままハニーワルやな、そうやな、ハニーワルになってたかな、そうそう、ちょっと待って、王ちゃんのカウントダウンはどうでしょうか、確か7時46分に生まれたんですけど、ね、すごい、すごい、すごいね、46分やったっけ、46分やな、あれ48分ちゃうな、すごい、ほんまに自分でも分からへん、忘れて、いや俺だって病院着いたの7時ぐらいやったな、めっちゃ覚えてるそれ、体重は3100何ぼやった、3200やった、あそこに書いてるよな、3192、はい、な、急に何の話、はい、というわけでですね、今日は、すいません、急遽生配信という形になりましたけども、皆さん、明日から金曜日土曜日と、お仕事の方もいると思いますけども、ゆっくりお休みください、で週末はよかったら、ハニマルの日、ハニマルのおうち記念日ともに、何かできたらと思っておりますので、ぜひぜひ遊びに来てください、あとプレミア配信もまた別でします、すいません遅くまでありがとうございました、おやすみなさい、うん、これ映ってる？
ちゃ。映ってるかな。こうか。この辺。低め。皆さんバイバイ、ありがとうございました。こうやってたら切られへんわ。切ってくれる？バツ、バツ。ありがとうございました。この右上のバツ。おやすみなさい。ハニちゃんのポンポンって。